高松地方気象台は先ほど四国地方が梅雨明けしたとみられると発表しました。高松地方気象台は今日午前11時、四国地方が梅雨明けしたとみられると発表しました。平年より4日遅く、去年より1日早い梅雨明けです。また5月29日の梅雨入りから昨日までの53日間の梅雨期間中、県内各地は大雨も降った影響でほとんどの地点で平年を上回る降水量を観測しています。